ドライバー、ドライバー、ドライバー、それ飛びすぎじゃない？それ強いよ。やっちゃった。僕池田さんが高校先に、はい、先に押すんだから、じゃあ池田さんが押してもらって僕のクラブを決める。はい、はい、でですね、今回ちょっとディレクターが出なすぎてつまらないんでいやいや、いらないよ、せっかくリードしてんだから。さっき言ってんの冗談だから、アンディ出なくていいんだよ。3倍にしました。バカじゃないで、気づいて、パー3とパー5だよ。ここアンディ出たら全部ペナルティみたいなもんよ。ちょっと、いや、そうなんだよね。ホールインワンするかもしれないよね。まあこれはアンディ来い、あえて来い。おお、58度無理じゃん。いや、超えるよ日野さんだったら。ちょっと待って、俺58で、だからもうあそこのティーグラウンドに刻んだ方がいい。刻むのも難しいよ。刻むのもそこに刻もう。だどうせ落ちるじゃん。どうせ落ちるんだったらあそこに刻んだら OK じゃん。オッケー、じゃあ池田さんの方決めよう。いくよ。46度。これも無理だな。これも無理だな。これも無理。よしよし。いかないよね、46度じゃ。よし。あの溶岩を超えるぐらいのフックを打っていけばいいよね。やってみるか。やってみましょう。オッケー。超えていくよ。左。カード道行きます。左に跳ねたよ。左に跳ねたよ。あれさっきのグリーンの方だよね多分ね。そこグリーンだもんね。ワンペナ行ってくんねえと意味ないじゃん。ワンペナ行かないと意味ないじゃん。赤道で打つ。あー低かった。これワンペナの方がいいよね。絶対失敗だわこれ。アンディ、そうだ、ここでアンディ来んの、ここでアンディ来んの、ここでアンディ来たよ、ほら来たよ来たよ。うわ、58、また58。行くぞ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 。これ池田さん本気で狙ってたんですか？可能性あったんですか？本気で狙ってた。可能性あります。赤道を歯でぴったり打てば、はいはい、150ぐらいキャリーするなと思って。あ、マジっすか。上打っちゃったんですよ。はあ、さっき言うと下打っちゃったからちょっと上上がっちゃったんですよ。はあ、なんで行くぞ。はい、ちょっと待って、ここの距離測っとこうぜ。ここで87だから左側狙っていくしかないよね。だってここで96だよ。これでも左に乗せることの方が重要だね。アンディさん、こっちね、覚えてた。あー、そっち方向ね、オッケー。俺そっち側に打つわ。そっちの陽太くんの方と打つ。じゃあ行くから気をつけてね。どう？これいいんじゃないの。おー、ナイスオン。っていうかクラブとかもこれ一択だった気がするんですよね。だって58じゃないと上がんないもんね。正解だよこれ、正解。どこだ。あ、乗ってんじゃん。よしよしよし。でもあそこまでキャリーで行きました。キャリーだよ。あ、じゃあ、あそこ、あっち、あれだ、あれだったんだね。じゃあ、池田さんチーム。そうそう、惜しいな。アンディ、これ。アンディじゃない。ドライバー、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 ドライバー。特設ティー、ここ、ここ。でも、ティーアップはできるもんね。池田さん。ちょっと待って、ちょっと待って。まんぶり。池田さん、まん、ちょっとまんぶり。ちょっとまんぶり。それ飛びすぎじゃない。それ池田さん、それ池田さん、それ強いよ。なるんだね、やっぱ。だって僕振りかぶった瞬間でかっと思ったけど。それなんかよく初心者のさ、あのグリーン前で打つのにそれでかいよ。池田さんが振った瞬間でけえよって言っちゃったもん俺。いや、感覚がないよね。いや、こんなロケーションでドライバー持つことないですからね。ない。てか球が上がんなくてその辺でズロズロズロっていっちゃう気がして。そうですね、強く入る。58度。普通になっちゃった。まだここが、ここで代打アンディでこのままパター強く打って、あの OB に行かなければ俺たち逆転はされないと思うよ。
スリーパットしてくれることを祈って。あー残ったね。ここで来ると面白い、ね、そうだよね。まだ一ホールあるから、もしかしたらアンディ連発っていうパターンもある。全ショットアンディみたいになる可能性もある。さあ何こうパターン面白くないよ。普通に面白くないって。だから面白くないってここでそろそろアンディ来た方が面白いのに。これ意外に止まった。おやおや、これだとアンディ面白くないわ。これだったら外して当たり前な感じになっちゃってる。こういう時にアンディ来ちゃうんじゃない。また来ないの。いや面白くねえ。これアンディマジ一回も来ねえんじゃねえの。軽いスライスぐらいで読んでこうかな。うわー打てなかった。 OK です、ありがとうございます。これどうすか分かんない。パターです。パター普通にパターだね。いやとりあえずこれをどうにかねじ込んで。いやーマジかー。 OK です、 OK です、皆さん OK です、 OK です。ここでまた1打差ついたから今2打差、2打差で2打差。僕らがダボ で池田さんがトリプル、我々アンディが全く出ておりません。でもねまだ全然諦めてないですよ、はい、まあそうですね、こっちもまだアンディ出てないんで。僕が勝てる要素はこれしかないんですから。おいマジで半分、別に俺を出すゲームじゃないからこれで出なかったらでももう、うん、もうそうですね、いきますよ。ういこれは当たったでしょ。もうバカじゃないの。あー惜しかった。出たー、イエーイさあアンディ俺がカメラやるからね。ガセガセ早く話せ。アンディアンディドライバー、ドライバーっすね。いいよ、パターでもいいよ。パターで壊さないで。いや、絶対ゲロンディなんて当たんないよ。ゲロンディなんて言って、おい。いや、そういう意味じゃなくて、そういう意味じゃなくて、長尺じゃないですか。池田さんの前で長尺で。おお。あれ？ナイス。ちょっとゲロンディなんてって言ったのこと謝った方がいいんじゃない、池田さんに。とりあえずめちゃくちゃ打ちやすい二人とも出ないって可能性があるよね、俺とひろさんが。それ面白いですよね、その方がいいと思ういますよ、はい、死んでこい。やばいやばい、嘘、つまんない、うわつまんない、うわつまんない。7番いいやん。いい球全然見えなかったんだけど、アンディの方飛んでんじゃない。アンディ飛んでんじゃない。シンディちょっと今の感じさ、アンディがさいいショット打ったじゃん、はい、どう思ったの。いやあのね、いいショットじゃねえよと思ってんすよこいつはこのそういうタイプなんですよやっぱこれもう池田さん次から僕ら打たないでこの2人でやったら面白くない2人でやった方が面白いよね。やっぱアンダーさん勝った。えアンディどこ。アンディまあ、7番アイで負けてんじゃん。全然いいっすよ、別に全然痛くも痒くもないっすよ。アンディ、アンディ来たね、アンディ。おめでとうございます。どこ押せば半分ぐらいはもうね計算できんのよそうっすよね、うん、これ7番とかでいいですか。このゲロンディのおすすめは俺フェアウェイウッドなの。フェアウェイウッド個人でも使ってないんですよ。いいから使ってみ、はい、そういう人でも打てるってとこ見せて、はいはい、3番 FX は本当にね俺おすすめな。いやゲロンディ当たる気しないっすよ俺だからそれ言うなってゲロンディってゲロンディが当たらないじゃん。フェアウェイウッドが当たりにくいっていうことでしょ。いやゲロンディ長尺だし。いやだからそれ普通だから
ダフっていいからね、ダフって。じゃこれマジあれだわ、ちょっと無理だわ。だからダフってって言ったじゃん。はい。でもシンディこれシンディからのなんかそういうクラブ選びさせた方がいいんじゃない？シンディ、あの自分の好きなクラブを選べるんで、はい、代打っていうところもあるからね。これ池田さんに戻るか。もう一回、はい、これ代打になったら池田さん？代打になったら池田さんにします。おー、またあの壊した時点で負けだからね。だからフルショットはダメだよ、曲がっちゃうから本当に。それ池田さん の, あの大事なパターだから。大事な、そう、それ使ってないきゃ日本はもう3回いけなかったパターで。本当にこれ笑い事じゃなくてそれマジのやつだから気をつけてよ。池田さん大事なパターだからね。ダメダメ、本当にダメよそれやったら。いやいいよ、いやいや本当にそれ大事なパターだからね。俺のパターで打ってほしいぐらいだよ。いいよ別に。どこ行った？右行った行ったけど、池田さんがあれ日本アマ行ったパターをあいつフルで打ったよ、あいつ。さあこれ。いいでしょ。自分で選べば納得してもらえる。オッケー。7番やん。オッケーオッケーオッケー。いやこれラフ深いなこれ。アンディ確かにウッドはないなこれ。くぅ、しんどい。ナイスショー。でもさ、あれ本当に池田さんが日本アマ用に取ってあるって大事、グリップさえ交換できないって言ってたパターをこの人フルで打ったよ。びっくりした。振りじゃないよって俺はあれだけ言ったよね、アンディ。 あった。池田さんの立場だったら OKOK 言うけど、びっくりした。やっぱ今の子ってハードが強い。あのパターを壊すこと。代打からの、もう一回戻して。あ、もう一回やりますか。からの、だって大学ゴルフ部だもんね。あ、大学ゴルフ部だもんね。5番ウッド。お、いいじゃん、もう完璧じゃん。これどうやって打つの？どういうイメージで飛ばしていくの？え、あんま考えてない。何は言うか。曲芸してる。じゃあ、あの、まっすぐ。まっすぐ行けばいいかな。前に行ってくれればいいかな。あんだけ偉そうなこと言ってるの、いつも点でどこに打つんですかって聞いてるのに。それはもうあの一言ですか。羨ましい。あの性格羨ましいよね。羨ましいよ、うん。おー、ナイス。おー、ナイス。あ、バンが入った。右に跳ねたね。かな。っていうかこれカメラって結構重いね。違う発見をするっていう。こんなんずっと持ってんの。来た来た、いい感じ。あ、来ない来ない来ない。何やってんの。あ、よし、いい。これ乗っちゃうじゃん。5番やん。はい、ちょうどいいぐらい行っちゃった。やっちゃった。左跳ねたね。多分息入ったと思う。で、安西さんの出番が来るよ。いやでも次で、あそこからアプローチ打てるよ、アンディ。池田さんチームの4打目100じゃん。代打です。で、クラブバンガー52とかがいい。お、おー、52。52だ。ナイス。え、シンディ自分が欲しかったクラブだから、これはもうべったりいくね。いや、いいクラブ持ってるわ。ちょっとあの映ってる意識欲しいです。はい。はい。52です。映ってる意識欲しいです。上司から説教だよ今。キャリーでピン？いや、それはやらないです。手前から？いや、あれ右の。コブが高いから右のコブに当ててフック目の回転かけて後ろから戻して。敵はあそこにもいるぞ。いつもの仕返しですね。
戻れ、あ、戻れ、戻れ、乗れ、惜しいけど、あそこまで行けば OK、 いいよいいよ、この辺にいい、この辺に、はい、大丈夫です、いや、あ、まあありますけど、あ、そっか、自分の、そうそうそう、いいよ、じゃあ、アンディ責任持って、自分で押し、え、自分で押し、ここ、これで俺は当たんない、もうこれもう分かったもん、ほらここでいいっすか、いいっす、なんかやってるよ、なんかやってるよ、なんか悪さしてるよほらほら、あ、あ、いいプレーだから転がってまた池だこうやる撮ってただろ、今撮ってただろ、今撮ってたよな、シンディ、今撮ってたよな、いやでも勝手にボールが行っちゃった、お前、おいひどかったよ、日本アマ行った人と思えないぐらいこんなことでこういう風にやってたよ、日本アマ行ってるからね、アマチュアの代表だよ、もうなんかパターフルショットされてもうめちゃくちゃちょっと切れてると思う、本当は切れてるから、ね、うまいよ、ほらこれうまいよ、ナイス、ちょっと弱かったかな、うるせえあら近い、いやアンディナイスよ、あらららら、シックスオン、ドライバー、なんで池田さんあえてそここの半分をなんで当てられなかったんですか、お願いしてもいいんだよ、ここ俺にやらせてください、ドライバーでやらせてくださいでもいいよ、ここ俺が出たいですってあるよ、いや、こうちょっとやらせてもらっていいですか、言っちゃう、はい、いやちょっとそこそんなお願いじゃ俺たち聞かないよね、ルール変えるんだもんね、熱心にさ、もっと熱い気持ちをゲロンディでアプローチさせてください、池田さんいいですか、まあそこまで言うなら任せよう新しい若い力に、もうだってゲロンディカラー来てますからね、そうだね、ゲロンディカラーで、はい、ゲロさんこれどうすればいいですか、これでもさ、もうライン的にパターでも難しいよね、そうそう、この辺を通していくから、ここからフックでここを通してじゃない、お、いいんじゃない、あーあー、まあでもなるよね、しょうがない、ありがとうございます、そうなんです、すげえ中途半端、うん、全部聞こえてますから、全部65点ぐらい上げてもいいけど、うん、まあそんなぐらいだよね、わたわしたわし、ほらバチ当たった、パター、じゃあ7打目いきます、はい、結構いったな結構いきましたね、違う違う違う、スライスかかったって最後、ほら右に曲がったじゃんこれ、だって俺多分ね、あれ本当にフックのままだと入ったよ、まあ、フックのままだと入ったでしょ、いい、これも完全フックでしょ、え、これできますよ、6打目、6打目、ゴー、おーナイス、ということは僕らがこれを入れないと負けだね、アンディ、恐ろしい、アンディが分かんないね、恐ろしい、マジでこれから起こる出来事がもう想像してるとすげえ恐ろしい、これアンディ自分で押すの、あ、自分で打ちます、もう自分が当たるかどうか、これはもう嘘なし、ほらパタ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 だな、もう一回やってみて、これ嘘なしなんだ、もう一回やってみて、でこんな入んないんだ、って僕がやるっていうルールだったんで、だってルール変えるなよ、ヨータがやるっていうルールじゃん、これはヨータルールだから、正論的な感じで言ってね、ヨータか、ヨータか、そうやね、言ったもんね最初にね、僕がやるっていう、勝手に触らない、勝手に触らないでくれ、腹立ちますねこれよし、なんか完全不正なんだよアンディ、これはしびれる、まだラッキーなのはスライスラインじゃない、これちょっと練習していいですか、練習なんかダメけどピッチャー交代は投球じゃないんだから、結局これを入れないと
もう負けだから。だから大オーバーしても一緒だからね。だからもうぶち当てりゃいいんだよ。そしたらもうここよ、ここ。ここでいい。そこね。ここ。内側来い。OK。 すげえインチキだな、それ。よし、入ったナイス、すごいね、入った。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ということで結果的にはトータル、まあイーブン、イーブン、シンディが決めて、そしてアンディがちゃんと大事なのを決める、決めましたね。はい、なんか我々がやってきた3ホールどうでもよかった。そうですね、最後ね、ここだけやればよかったんじゃねえか、ここだけで。ダイジェストっすね。ねえ、はい、ここだけやってれば2人の対決でしょ、はい、なんか僕らが代打カードみたいな感じでしょ、ね、そうですね、逆になっちゃった、はい、相手側チームどうでした、アンディ。あ、感想とかあるんですか。あ、感想もちろんいつも言わせてますよね。そういうの。いや、だから、うん、14の社員さんとかも出てくるじゃないですか。はいはいはい。だからちゃんと喋れてすごいなって今思ってます。で、全然ちゃんと喋れてないよね、はい、あれだけ俺にはこう喋ろう喋ろう偉そうにしといて、ね、多分、うん、これあのマイク取れてないんでほとんど聞こえてない。本当だね。そうなんですよ、そうなんです。すごく風も強いしね、はい、じゃあもう寂しい感じですね。そうですね、はいはい、どうでした、シンディ。いや、楽しかったです。楽しかったですっていう理由なあるんですか。まあね、楽しかったですって本当に一般の方が出てきて今日はいい思い出になりました、楽しかったですっていうコメントだよね。プロではない。はい、また呼んでください。また呼んでください。呼ばねえよ。呼ばねえよ。どうでした、池田さん。楽しかったです。楽しかったですね。いや、本当に楽しかったですよね。はい、なんか、本当に最初の3ホールは全部カットしていただいて、ここの展開。そうですね。我々が 2打、ハンデをいただいて、はい、そうです。この、また、呼んでいただければ。はい。いつでも。もうぜひ、私たちの15チューブで。はい、はい、ゲストに来ていただいて、コラボができればと思います。そうですね、はい、ということで、はい、今回の、勝負は、ドローということで、また次回に続きます。また来週。続くんだ。